今日はご報告があります。あやさん最後のテストを受けます。あやはやチャンネル。皆さんこんにちは、あやです。今日は最後のテストって思われた方たくさんいらっしゃると思うんですけど、何の最後かというと、高校の受験に提出する書類に書くための、最終じゃないかっていうある試験を受けようと思っています。資格試験っていうか能力検定ですね。はい、あやさん何ですか？漢検です。はい、漢検です。あやさん一番最後に漢検受けたのいつ？1年生の時かな。中学1年生の時だよね。中学1年生の時に小学6年生までの範囲が出るテストを受けました。それが5級のテストでした。集団で受けて、難なくクリアしました。で、今回受けるのは中学校在学程度の試験、4級の試験になります。就職となると資格が書けるのは3級からなんですよ。なんですけど、あやさんはまだ在学中ってことなので、ちょうど今ぴったしのねテストになります。受かれば高校進学の時の内申票の横に添えられるボランティアとか資格の欄に記入することができます。なんでこの時期かというと、私立の高校が決定するのが10月の末になります。今受けるとギリギリ書けるんですよ。それを狙ってちょっと漢検に受けたいなっていう話が突如昨日出まして、今日申し込みしたいと思います。なんで今日取ってるかというと、大学とかを貸し切って集団で受験するのが今日が締め切りなんですよ。それを受けるんだが今日書かないといけないからっていうことで、話で動画ちょっと撮らせてもらうことにしました。受かっても受からなくても結果出します。まずじゃああやさんが知っている4級についていろいろお聞きしたいと思います。まずは先ほど言ったみたいに4級っていうのは中学在学程度、はい、在学程度です。合格点数は200点中140点、まあ普通のテストだと70点取れれば合格らしいです。で、過去実績の合格率 52% ということは2分の1で落ちます。ごめん、2分の1で受かるんじゃなくて2分の1で落ちます。で、テスト自体っていうのは大きな会場を貸し切って試験やるところは年間3回あります。あやさんはパソコンで文字を打つことができますか？どのくらい？多分ローマ字打ちであいうえおとか、できます。はい、タブレットで文字とかを書くことができますか？できます。はい、そんな子に向けて一つ漢検の CBT っていうテスト方法があります。これは自分で受験日を選べて、しかも近くの会場で受けることができます。もう一つは実はね、自宅でも受験することができます。ただ何かあった時怖いよね、自宅はね。なので必然的に自宅で受けるっていう選択肢は消えました。これね、漢検の CBT 受験っていうのはコンピューターを使って漢検の2級から7級を受験するシステムです。なので紙ベースがパソコンベースになったなっていう感じです。受験料も変わりません。CBT 受験の良い点、なんか知ってることがあったら教えてください。いくらすぐ帰ってくる？はい、通常かかるんですよね、1ヶ月近くね。なんですけどこちらは10日前後で結果が来ます。なので私今すぐこの級が取りたい、結果が欲しいって言った時に受けることができます。他にはいつでも受けれる。あやさんが言ったように都合の良い日程が選べます。集団で受ける場合は年間3回だけしかないんですよ。この受験方法だとほぼほぼ毎週やってます。満タンになる場合もありますよ、人がいっぱい受けるからって言って満タンになることはあるんですけど選べます。で、あと最後利点として自宅の近くで受験できます。あやさん集団で受けたことありますけど、集団はどうでした？普通のテストって感じ。高校受験みたいな感じだよね。受験です本当に。なんか
時間になったらわーってみんな入ってって、でテストのやつせーので始めて、でも結構厳しいです。静かにしましょうとか、親さんは下で待ちましょうとか。でしかもめっちゃくちゃ年の幅があったんで、本当にね、なんか小学生っていう子からおじさんおばさんっていう人までいっぱいいました。結構ね、見てて面白いなと思いながら見てました。ということを踏まえて、あやさんは今回はどちらで受けますか？ CBT 検査検定、はい、CBT の方で受けたいと。受かる自信は？パソコンが使えればある。あれさ、あの事前に画面見たんだね、どんな風なテスト方法があるかって。あやさんさ、物申したいことが一つあるらしいね。うん、なんか右上の方にさ、なんか残り時間書いてあってさ、マジでなんか精神的に病むでやめてほしい。焦らされるんだよね。ということで今回はそういった理由で、あやさん今から申し込みをしたいと思います。であとは受験に行く時の様子と結果発表まで、この動画最後まで追っていきたいと思います。以上、はい、頑張ってください。はい、いやでも怖くない？半分しか分からへん。漢検の受け方を復習しています。勉強できたの？うん、昼からなんかしっかりやっとったみたい。うん、自信は？まあ、あれ自信はあるんやけど、このパソコンでの受験が初めてやで困るんやろ。うん、でもさ、これさ見とるとさ、一人一人違うみたいな。テスト？だから練習問題が30分かかる人もね、バースすぐ終わる人もねみたいな。そうやもん、何回もやっとったらそうやもんな。ということで、あやさん試験会場に送り届けてきました。ママはちょっとこの場で待つと申し訳ないので披露します。そう、どうなんですかね。なんかすごい、また集団とは違った緊張感がある感じで、一応試験時間が決まってはいるんだけど、なんかあの早く終わるみたいな目安を話してますね。おかえりなさい。どうでした？私プラグ食べたくないで見てくれ。じゃあテストはいつから始まったの？普通にもう入ったらすぐ。もう入ったらすぐ？え、説明は？だからその半説明の紙もらって、うん、読んで質問あったらしてくださいって、うん、始まって、うん、で席つけちゃって、うん、でそのまま画面の内容従ってて、うん、従ってて、従ってて、で練習10分間もしてない、5分間ぐらいして、あ、例の例題があって、でそのまま本試験入って、うん、受けてくれてきた。でいくつ何分余らせたの？1分42秒。で、あの2周して。2周して？1周やったら30分。うん、どう？あやさん的には今日の受験か集団かどっちがいい？今回のがいいんじゃない？あ、今回の方がいいの？だって別に難しくないよ、そんな。ああ、難しくないし、好きな時間も選べるしって。ちょっとお任せだなーって。1週間頑張った。1週間？ちょっと待って、1週間しかやってないんかい。1週間で十分。私あれをこれめっちゃ出たよ、やったもんね。本当？あー、やっぱ同じような範囲しか出てこねえね。いくらでもあるからね、感じ。ちょこちょこ。まあ。あー、怖くなったけど。はい、結果発表の日がやってきました。怖い。もう10時に発表されていて、今の時間はもう12時回っております。さあ、今回はネットで結果発表見ます。やばい、怖くなってきたよ。あれ、選択された検定によって入力された会場が存在しています。待って、え、会場番号、次会場番号違うって。え、あったんだよ。待ってね、重いって。
手が出る。来た？いきます、せーの。なんでカメラ向けた途端静かになんの？乙女団を繰り広げといて。いきます、せーの。おめでとう。ちょっと行きますね。はい、じゃあ、はい、貸してください。はい、行きます。検定日2024年10月5日言っていいの？3限目、うん、はい、やったテストです。あやさん受けたのは4級のテストとなります。合格おめでとうございます。でもここでは何点とは書いてないんだよね。もうでもとりあえずね、とりあえず合格おめでとうです。なんか間違ってない、合格おめでとうです。不合格やったらおめでとう言わへん。あ、ほんとにや。やったー。もういいですよね。どうだったんですかテストって。やれたなとか言って思ったの？思ったより簡単だ。いやで、これあかん、調子取ったら絶対終わると思って。はい、でもとりあえず受かりました。やったー、ね、スレスレであろうが、上限であろうが受かりました。だって、うん、前情報で半分落とされるって。そう、2分の1落ちるってどっちやって、うん、やったね、2分1の1合格組に入りました、はい、次、3級就職するときにもちゃんとかける3級もうよかったらもっと上を目指していただいてもいいんですよ。いや、バカみたいに難しい。うん、なんか1級とか2級ってなんか普通の生活でいらなくないみたいな字が出てくるから困るよね。まあ、とりあえず3級までは、はい、頑張ってやってください。最後まで見てくれてありがとうございます。バイバーイ。バイ。